ちは。今日はですね、広島カープの小園海斗選手が結婚したというニュースを見まして、まあ、野球選手、早い方がいいのか、遅い方がいいのか、結婚ですね。これはまあ、人それぞれなんですけれども、まあ、一般の人たちに比べますと、ちょっと早い年齢で結婚する選手の方が多いんじゃないかなという印象があります。それは、僕の考えでは、やはり、若いうちから、まあ、サラリーマンの人よりは高い給料をもらう。まあ、一軍の場合はですね、そういう人がほとんどです。まあ、そういう人たちは、やっぱりお金ができると、身を固めようかなと、そういう方向になりますし、相手方もですね、自分で、活躍してくれると、そういう、まあ、それだけじゃないですね、女性の場合は、そういうの抜きで、もう本当に好きで結婚したい。その純粋にそれだけで結婚する人も多いんですけれど、中には姉さん女房的な人、選手よりも年齢上の人たちはやはりそれなりに考えると思います。それが普通だと思います。ですから、まあ、僕らも考えで言うと、学生の時にやっぱり年上の人がかっこよく見える。だからプロ野球に入る人はやっぱ高校から入る選手からするとですね、こうプロ4年目って言っても、言ったら大学の4年生ですよね。そういう若い、選手ですから、そういう選手から見るとですね、同年代よりちょっと上、そういう女性がですね、すごく魅力を感じるっていうことはよくあると思うんですね。で、実際そういう人と結婚してる人も多々います。まあ、僕のパッと今浮かんだのでは、江川君も6つ上でしたかね。そして原辰徳さんも6つぐらい上かな。で、落合選手もかなり上でしたね。姉さん女房と結婚して、それで非常にうまくいった、そういう選手も多いなという印象がありますね。やはり結婚して、所帯を持つっていうのはですね、やはり責任を感じて、やらないといけない、そういう気持ちになることが多いですよね。そういう点でこの小園選手、まだ20歳ですけれども、僕は1年目彼のプレーをキャンプ地で見た時に、うわ、これはすごい選手が入ってきたなと。守備もですね、抜群に良かったですし、バッティングの方もすごくいいものを持ってました。これはうまくいくと、もう早い時期に1軍でレギュラーを取るかもしれないな、そういうふうに思っていた選手なんですよね。で、実際1年目197打席取ってます。これはすごい打席数だと思います。そして188打数の40安打、本塁打4本、まあ打率はそんなに高くないですけれども、高校出ての1年目としては優秀な成績だと思いますね。で、このまますくすくとこう育っていってくれるのかなと思って見てましたけれども、去年はですね、3試合しか出られなかったね。え、打数も6打数ノーヒット、去年はヒットが打てなかったというね、残念なシーズンになりました。まあ、その、まあ、オフにこうやって3年目を迎えるシーズンの前にこうやって結婚したということでね、相手の人、まだ若い人のような噂が流れてますけれども、これはもう小園選手からするとですね、やはり今年は絶対頑張るんだと、そういう気持ちになる年になると思いますね。去年全くヒットが打ててない小園選手、これがですね3年目、今年結婚して、さあどういう結果を残すのか、これは非常に楽しみですよね。まあ、僕も、結婚はですね、プロに入って4年目のシーズンが終わったオフに結婚しました。僕は3年間2割7分台で、4年目が2割5分1厘でしたかね。4年間の中で一番悪いシーズンが終わったオフに結婚したんですね。で、相手、まあ、今の女房ですが、相手はまだ大学の2年生、20歳になったばっかりっていうね、若い子でしたけども、僕が25、もうすぐ26になる、学年でいうと6つ僕が上でした。それでやはりこの若い子を、まあ、自分で嫁にした、なんとかやっぱりこう幸せにしてあげたいなっていうね、そういうふうな気持ちにはなりました。おかげさまで、次のシーズンからですね、規定打席も、規定打席はその前も達してたのかな、打率ベスト10にですね、それから5年続けて入ることができた。
ですからうちの家内からするとですね、結婚して、まあ、僕はですね結婚して非常に、結果が出たので、いい奥さんをもらったなっていうふうにね周りも見てくれたみたいです。その結婚のタイミング、これもね、そのいい女房だ良くない女房だって言われる一つのポイントで、本当に絶頂期に結婚してしまうとですね、次のシーズンからかなり大変ですよね。周りはやっぱり やって当然で、ちょっと落ちるとな、やっぱ結婚したからダメだったんだとか言われます。それもね非常にきついんですよね。そういう意味ではこの小園選手2年目、終わった時にですね、ヒットなしのシーズンの3年目、これより下はない、その年に結婚した、そしてなんとかとにかく結果残すぞという気持ちになってくれればですね、今年3年目を迎える小園ちょっと楽しみじゃないかな。実際すごいセンスを持ってる選手なので、いつかは出てくる、そういうふうには思ってます。順調にいけばもう必ず僕はレギュラーポジションを取れる、それだけの能力のある選手だと思ってますので、それがいつなのかというだけのことなんですね。ですからこの結婚をきっかけに今年よしもう絶対ポジション取るんだと、それぐらいの意気込みだけではなくてですね、実際にそれを結果としてね、小園君には残してもらいたい、ね、もう3年目を迎えます。どんどんね、自分よりも後輩も入ってきます。結果を残していい年になってきたんじゃないのかなという気がしますね。やっぱり野球選手っていうのは本当に自分がしっかりとしとかないと、誘惑の多い世界です。いろんな誘惑があります。だそういうものにこう押し流されてしまって結局選手寿命を縮めていく選手も僕も何人も見てきました。きっちりと生活できるそれだけのものがあればですね、これは早く結婚しようが遅く結婚しようがそんなに問題はないんですけれども、やはり若いうちから結果を残しているとですね、余計に周りはチヤホヤされます、してくれます。でそのチヤホヤにね乗せられるっていう選手も多く見てきました。そういう選手はもう早く結婚してですね、しっかりした所帯を持って、責任を持つ、そして、きっちりとした生活をする、そういうことが必要な人がまあまあいるんですよね。そういう人たちにはもう早く結婚した方がいいよというような僕もアドバイスをしたいと思いますし、まあ、そういうことを全く気にしないでもやっていける、自分で全部やれる人はもういつ結婚してもいいんじゃないかなと思いますけれども、基本はですねやっぱり、自分が好きになった女性、その女性をですねやっぱり幸せにしていきたいな、そういうふうに思うのが人間ですよね。だからそういうふうに思ってそれを実践するっていうことは結果を残すということですよね。まあそういうふうに今回小園くんが結婚したということを今日見ましたので、小園くんの話をしながらですね、まあ野球人の早婚晩婚、これに関してちょっとねお話してきました。まあ、野球選手の平均寿命っていうのは8年から9年っていうふうに僕は聞いております。ということはですね、18歳で入ったらですねこれ26、7、大学での22歳で入ってもですねもう30歳ぐらいで、ユニフォームを脱ぐのが平均だというふうになると、これはですね、まあ、女性もちょっと僕は考えないかなと思うんですよ。まあ、その後ね、野球やってる間はそれなりに、給料をもらえるけれども、野球を終わったあとその後が長いわけですよね。だからそこを考えてしまわないのかな、まあ、勢いで結婚する、あるいはもう本当に好きで結婚する、まあ、それはもういいことだと思いますけれども、その後さあこの人だったら何とかしてくれるんじゃないかな、野球がもしダメになっても社会人としてやっていけるんじゃないのかな、そういうものも僕は一つ大きなポイントだと思いますね。ですから野球人である前にやっぱり一社会人なんだと、そういう人間にやっぱり選手も育たないといけないと思うね。僕の、まあ、信念の一つ、これはもうとにかくどんな状況に置かれても自分が一生懸命やればなんとかなる、まあ楽観的ですけれども僕は本当にそう思いながらここまでやってきました。ですからあんまり先のことを考えずに、とにかくその今与えられたポジションで一生懸命やる、それをですねなんかこう続けてきたような気がするんですよね。そしたらなんとかここまで来ました。もう野球をやめて30年になります。
プレーヤーを辞めて、それでもまあ野球に関してですね、こうやって仕事がもらえてる、まあこれは僕はラッキーだと思いますけれども、これが野球じゃなくても、まあ、他の仕事であっても、やっぱその自分がよしここでしっかりと頑張ろうという気持ちで一生懸命やれば、それなりに結果が残りますし、周りの人たちも認めてくれると思います。そういう人間になっていただきたい。いつまでも選手としてユニフォーム着れるわけじゃないんで、選手としてユニフォームを脱がされた時に、それでもこいつは大したもんだなと思えるような人間になっていてもらいたいな。そういう人間と結婚した女性は幸せになるんじゃないかなという気がしております。まとまりませんでしたけど、今日はこんなところです。